にちは、リカリカです。はい、今回はみんなからもらったプレゼントを紹介します。それでは動画スタート。はい、昨日はキレイランドさんの方でイベントがあって、今日はワンダーフォトショップでイベントがありました。そこでね、たくさんの方が来てくださって、プレゼントも用意をしていただいたので、そちらを紹介したいなと思います。じゃーん、じゃーん、こんなにお手紙をいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。昨日と今日でたくさんの方に会えて本当に嬉しかったです。うん、ありがとう。大事にね、読みます。今から読ませてもらいます。ちょっと忘れてた、このあと2つもいただきました。これは昨日キデイランドさんの方でいただきました、うん、ありがとう、ありがとう。はい、そしてお菓子です。イエーイ、ありがとうございます。リカとリコは普段お菓子を買うことがないので、こういう時にいただくと食べるよな、そう、だからいただいたお菓子しか食べないので、嬉しいです。そうやな、だからちょっとしたご褒美としていただきたいと思います。ありがとう。ちなみにもうこれはちょっとね、食べちゃいました。これめっちゃ可愛くない？可愛いな。なんかちょっと開けてみたらね、うん、チョコかな。うん、ありがとう、可愛い。ピアスイブとかに使えそう。ああ、いいかも。ありがとう。はい、じゃあ次はピアスを紹介するんですけど、全部持ちきれないので少しずつ、こんなのだったり、こんなのだったり、こんなのいただきました。ありがとう。すごい、全部かわいい。ありがとう。はい、次は鏡です。こっちが手持ちの鏡で、こっちがオープンってできるやつ、立てかけるやつやから、かわいい。なんか持ち運びの時はこっちで、家でする時はこっちとか、そんなもんかもな。そうやな。ありがとう。ありがとう。はい、お次はパックと入浴剤です。イエーイ。こっちは何やろ、これレモンやって、レモンのパックで、こっちが大豆、これ一緒の子なんですけど、そう、男の子がくれたの。いつもリプ送ってくれてる子なんですけど、ありがとう。すごい女子力高いものをプレゼントしてくれて嬉しい、ありがとう。はい、次はキャラクターみたいなものを集めてみました。はい、こっちはスヌーピーのポーチかな、ポーチか、ポーチだと思う、続いてこちら、双子みたい、見てつなげた。なんで、なんでそんないらんことをしてるわけ。これピッて貼れるってことやろ。あ、そういうことか。でさ、羽生えてるからこう。え、ほんとや、かわいい、かわいい、ありがとう、ありがとう。これもぬいぐるみやった、かわいい。こうやってお手玉みたいな、ね、あ、ほんまや、でもそういうやつ違うんか。はい、次はこんな感じです。これは靴下かな、うん、すごい面白いな、まあ、これは3分から5分ほど水のやつや、浸し膨らませ均等になるようにならせてくださいってことやな、うん、タオルのように使えるって書いてある。うわ、ありがとう、ありがとう。みんなも気をつけてくださいね、熱中症。続いてこちら、これは iPhone のスタンドですね。すごい、もうこれ超嬉しい、これ超嬉しい、これ超嬉しい。続いてこちら、これは絵を描いてくれました。ありがとう、かわいい。ちゃんとさ、写真立てにも入れてくれて、ありがとう。もうこれがあれば飾れるやん、ありがとう、ありがとう。続いてこちら、一見な、リップに見えるけど、消しゴム、エチュードハウスさんのさ、リップにすごい似とるような形、最初見た時それかと思ったら、え、消しゴムと思って。かわいい、ありがとう。はい、お次はこちら、リップカラー。すごくない？すげえ、ラメラメ。最近キラキラにハマっとるから嬉しいです、なあ。ベビーフェイスパウダー、パウダーってこと、すごい、使います、ありがとう、ありがとう。で、お次がこちら、こちらなんとジレスチュアートのリラックストリートメントヘアミストカールスタイリング剤かな。嬉しい、ありがとう。リカたち、アイロンとかする前、何も塗らんとそのまましとるから、余計傷むんですよ。そう、めっちゃ傷んどんの、だからこれめっちゃ嬉しいです。なあ、ジルのさ、コスメ以外は使ったことなかったから、すごい嬉しいです、ありがとう。そしてお次はこちら、なんと洋服を
買ってくれたの。しかも最近リカとリコが大好きなミルクフェドさん、なあ、うん、嬉しすぎ嬉しいがすぎる。もう明日来ますな。そうやって言っとった。でここのなロゴがすごい可愛くて、うん、ふわふわな、すごい可愛い。で裏がこれになってます。交代できような白と黒、うん、そうやな。はい、こんな感じでプレゼントを紹介しました。本当にたくさんのプレゼントありがとうございました。次のイベントは8月4日から始まるスピンズさんのイベントです。はい、全国ではないんですけど、うん、4店舗各地回らせていただくので、東京、名古屋、福岡、大阪に行くので、お近くの方はぜひ遊びに来てください。こんな機会はめったにないので、うん、本当に来てほしいです。この夏しかないです。うん、お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。